遅延回復のため、皆様お揃い次第出発いたします。当便にて沖縄へご出発のお客様は12時10分の予定でございます。なお、機内へのご案内時刻につきましては、11時35分発関西行き P106 便は本日使用する飛行機の到着が予定よりも遅れておりますため、皆様のご出発が遅れる予定です。定刻11時20分発東京行きは本日使用機到着遅れのため出発は13時ちょうどを予定しております。じゃあこれです。シートベルトは留め具の部分が客室乗務員から見えるようお締めください。
着用サインが消えるまでシートベルトをお締めのままお待ちください。